貴様、一体誰の息子だと思ってるんだ。響商事の飯田部長はいきなり俺を怒鳴りつけた。しかもいつも以上に高圧的な態度で、息子に対して甘いと感じていたが、まさかここまでひどいとは思わなかった。よほど腹が立ったのだろう。部長はさらにまくし立てる。増井さん、あんたの会社との取引は全部停止させてもらう。覚悟しろよ。時のあまり、俺は言葉を失った。俺が怒鳴られた理由は、部長の息子である純一くんが目に余る振る舞いをしたのを注意したから。以前から純一くんの行動には問題を感じていた。約束の時間に遅刻する、約束を守らない、ビジネスパーソンとして最低限の会話のやり取りができない。しかも自分に非があるにもかかわらず、素直に謝ることがない。父親のコネ入社で全く役に立たない人間。響商事の社員がそう言っているのを聞いたことだってある。余計なお世話かもしれないと感じながら、純一くんのためだと思って折に触れて注意していた。俺だって感情のままに言っていたわけではないのだ。53歳の俺にとって20代半ばの純一くんは息子みたいなもの。だから諭すような気持ちで接していた。最近の純一くんは俺の言葉に素直に耳を傾けているように感じた。だから俺が言うことを理解してくれているのだと思っていた。しかしその考えは甘かったようだ。まさか純一くんのためだと思って取ってきた俺の行動があだとなるなんて思ってもみなかった。うちの会社にとって大口の契約更新の日、俺が待っていた部屋に入ってきた部長は無然とした表情。そんな表情をするのはいつものこと。大して気にならなかったが、すぐ後に入室してきた純一くんの表情は気になった。一言で言えば意地悪そうな笑いを浮かべていたのだ。少し気になりながらも、俺は部長の前に契約書が入った封筒を差し出す。しかし部長は全く触れようとしない。依然として無然とした表情で俺を見るだけ。いたたまれなくなった俺が口を開こうとした時だ。うちの息子がお世話になったそうだね。俺は何のことだかわからなかった。周囲に人がいる場所で純一に赤っ恥をかかせたそうじゃないか。ようやく俺は部長が何を言っているのか理解した。3日前のことだ。とあるセミナー会場で見かけた純一くんに俺は声をかけた。今から会社に戻るという純一くんと一緒に帰ることにしたのだ。俺はバスを利用するつもりだったが、純一くんはタクシーがいいと言い張る。誘った手前、俺だけバスを利用するわけにもいかず、タクシーを使うことにした。駅のタクシー乗り場にいたタクシーは1台だけ。ベビーカーを押した女性が俺たちよりも少し早くタクシーの横に到着した。次のタクシーを待つため、俺はその女性の後ろに回ろうとする。しかし純一くんは違った。タクシーの扉が開いた瞬間、乗り込もうとしたのだ。ちょっと純一くん、こちらの方が先だよ。俺たちの方が急いでるんだ。その女性に大した用なんかないよ。純一くんの言葉に俺は唖然とする。俺たちはそれほど急いでなんかいない。それよりも先に到着した人に割り込むなんて言語道断だ。とにかく降りなさい。この女性が先だ。いえ、その方がおっしゃる通り、私に大した用事はありませんから。女性が恐縮した様子で話す。そういうわけにはいきません。あなたの方が先に到着されたのですから。俺がそう言うと、その女性はハッとしたような表情をした。女性の表情が変わった理由を、俺は後日知ることになる。早くしてもらえないかい？後続の男性からそう声をかけられた。
いつの間にか俺たちの後ろに何人かの人が並んでいた。純一くんとのやりとりで気づかなかったのだ。話を聞いてたらそのあんちゃんが悪いぜ。上司ならビシッとしつけないとダメだよ。俺と同年代と思われる男性が言った。ほら他の方もこう言ってるし、さあ純一くん降りて。さすがに罰が悪くなったのだろう。純一くんはちっと小さく舌打ちして車から出てきた。そして言った。俺気分悪いからあんたと同じタクシーには乗らない。一人で帰ってくれ。気分を害した時の純一くんはいつもそう。途端に誰に対しても言葉が荒くなる。しかも一度へそを曲げたら最後、人の話を聞かなくなるのだ。純一くんが乗り込んだタクシーを見送り、俺は最初の予定通りバスで会社に戻った。聞いてるのか。3日前のタクシー乗り場での出来事を思い返していた俺は、部長の怒鳴り声で我に返った。別に息子さんを貶めようとしたわけではありません。人として当たり前の行動をとったまでです。じゃあ何か？純一が人として劣っているとでも言うのか？部長は完全に冷静さを欠いていた。息子が息子なら親も親。こうなった場合、部長に何を言っても無駄だ。それよりも俺は契約の締結という会社にとって重要な役割を果たさなければならない。話を前に進めようと謝ろうとした瞬間だった。とにかく契約の更新はしない。覚悟しろよ。部長はもう一度覚悟しろという言葉を使った。俺を威嚇する意味もあったのだろう。これ以上何を言っても無駄だな。そう思った俺は会釈して席を立った。出直そうと思ったわけではない。これ以上そこにいても埒が明かないと考えたのだ。そして俺はクビになるだろうと覚悟を決めた。仮に契約が停止されれば、うちの会社にとっては大きな損害。それこそ解雇されても仕方ないくらいの内容だ。仮に会社から解雇通告されなくても、会社に居づらくなるのは確実だから、自主退職することになるだろう。考えれば考えるほど気持ちが沈んだ。部屋から出ようとドアに手をかけた瞬間だった。外からドアをノックする音が聞こえた。思わず俺がドアを開けると、入ってきたのは2人の女性。共に30歳前後と思われる2人は、1人は髪が長く、1人はショートカット。2人ともとても美人だったが、明らかに怒った表情をしていた。失礼します。そう言って部屋に入ってきたかと思うと、髪の長い女性は、俺が考えてもいなかった言葉を発した。部長、私たちのお父様が何かされたのですか？え？そう言ったのは俺だけではない。部長も純一くんも、と言って固まった。ことによっては絶対に許しませんので。まなみさん、ひとみさんには関係のないことです。こちらの人が立場をわきまえない行動をとったので、部長に叱るべき判断をしてもらったまでです。立場をわきまえない行動というのは、タクシー乗車に割り込み乗車した男性を注意したってことかしら。髪の短い女性が純一くんに厳しい視線を送る。どうしてそのことを。純一くんはそう言ったきり黙り込んだ。あなたが取った行動は社長にも報告済みです。どういう判断が下りるか覚悟していただきましょうか。この度は弊社の人間の教育が行き届かず、増井様に不快な思いをさせてしまい、誠に申し訳ございません。二度とこのようなことがないよう、社内教育を徹底します。部長と純一くんが出て行った直後、髪の長い女性がそう言って深々と頭を下げる。ショートカットの女性も続いた。私、この会社の
女性活躍推進グループの責任者をしております斉藤まなみと申します。こちらはサブリーダーの山下ひとみです。そう言って2人が名刺を差し出す。確かに半年ほど前、この会社に女性が主体となった新しい組織が開設されたと聞いたことがあった。何でも女性が働きやすい職場環境を整備することが目的らしい。でもなんで3日前のことをお二人がご存知なんですか？私と純一くん、それと純一くんから報告を受けた飯田部長くらいしか知らないはずですが、俺がそう尋ねると山下さんが言った。増井様からタクシーを譲っていただいた女性は、育児休暇を取っている弊社の女性社員だったんです。俺が感じていた疑問が一つ解けた。2日前、斉藤さんのもとにその女性から事の顛末について知らせる電話があったそうだ。わざわざ女性が連絡してきたのは、車掌を見て割り込んだ男性が響商事の社員だと分かったから。俺は純一くんとやり取りしていた時に女性の表情が変わったことを思い出した。その女性は同じ会社の人間として純一くんの行動がたまらなく恥ずかしくなったらしい。その女性から連絡を受けた斉藤さんは、山下さんと共にタクシーに割り込もうとした男性が誰かを調べ、純一くんであることを突き止めた。そして忠告しようと純一くんに連絡を入れたが、電話に出た社員から部長と一緒に俺と会っていることを知る。急いで俺たち3人がいる部屋へと駆けつけたというわけだ。部屋の前に到着した2人はいきなり踏み込まなかった。部長の怒鳴り声が外まで聞こえたからだ。2人は部長の話を聞いた上で、どうすべきか対応を考えようと言い合ったらしい。飯田が取った対応は、私たちの想像をはるかに上回るひどいものでした。斉藤さんはそう言って、もう一度頭を下げた。そこまで話を聞いても解けない疑問があった。斉藤さんが、私たちのお父様が何かされたのですかと言ったことだ。そのことを質問すると、2人はなぜか赤い顔。女性に対して紳士的な行動を取られる方を、私たちは勝手にお父様と呼んでいるんです。あの2人の理不尽な態度があまりにも許せなくて、興奮してつい口をついちゃいました。山下さんが説明してくれた。とっさの行動が思いがけず褒められたものだから、今度はなぜか俺が照れてしまった。結局部長が俺に突きつけたすべての取引の停止宣言はなかったものとされた。さらに俺が驚いたのは、斉藤さんと山下さんの報告を受けて、響商事が下した部長と純一くんの処分だ。部長は利己主義的な判断で、会社の品位を損ねる行動をとっていたとして課長に降格。さらに研修センターでの3ヶ月間の研修を経て女性活躍推進グループに配置転換となった。女性が活躍する場づくりがいかに必要かを理解させ、具体的な実現に向けて取り組むことで会社としての方針を身につけさせるという判断らしい。一方純一くんはといえば、社会人としての基礎が欠落し、このままでは会社の品位を貶めるとして、研修センターで半年間研修することになった。2人が解雇されなかったのは、一度は問題ありと判断された人間でも、会社の再生プログラムによって、会社に必要な戦力となることを実証するため、言葉は悪いが実験台になったわけだ。俺はといえば、あの時の行動がうちの会社でも評価されて、53歳にして課長に昇格した。昇進など縁遠いものだと思っていたが、部長から言われた。君を平社員のままにしておくと先方がうるさいんだよ。あんなに人間性が素晴らしい人がずっと平社員だなんてどうしてですかって。部長が言う先方とは、もちろん斉藤さんと山下さんのこと。響商事に倣って
うちの会社にも女性活躍推進グループが設置された。設置のリーダーに指名された部長が2人から説明を受けた際、そう言われたらしい。内政干渉ですね。俺がおどけて言うと、部長は苦笑しながら言った。あの2人はこうも言ってたよ。響商事との取引も拡大して、君の業績は伸びているから誰も文句は言わないだろうって。それから半年後のある日、俺が響商事を後にしようとした時だ。増井さん、俺は女性から呼び止められた。振り向くと、1歳くらいの赤ちゃんを抱いた女性が近づいてくる。その説はありがとうございました。その言葉を聞いて、俺はあの日、先にタクシーに乗せた女性だと分かった。1ヶ月ほど前に復帰したんです。この子を企業内保育所に預かってもらって、今その帰りなんですよ。2人の笑顔を見て思わず気持ちが和んだ。さあ、ゆうき、おじちゃんに会ったらなんて言うんだっけ？恥ずかしそうな表情をする男の子を見つめる。ありがとう。男の子の一言に、俺は仕事の疲れが一気に吹き飛んだ気がした。